アルバムの落とし主さんでいいんですよね。いえ、とんでもないです。でも羽岡の生徒が映ってたと思うんですけど。お姉さんはどう見ても女子高生って感じじゃないですよね。もうか、失礼だろ。あ、本当ですね。すみません、てっきり今の羽岡生の落とし物だって思い込んでたので。意外な真相というか、ちょっと驚きの展開。勝手に勘違いしちゃってただけだけどね。インスタントカメラの写真だったから、今日撮ったんだって思い込んじゃってたんだな。だね。そう考えると、あの桜が枯れかけててもおかしくないか。10年前の桜だったってことだもんね。へえ、そうだったんですか。なんか同窓会みたいでいいですね。ありゃ、うっかりさんですね。あの七不思議ってそんな昔からあるんですか。語り継がれてるっていうか、身をもって体験しちゃったって感じだよな。あの時は本当に大変だったよね。ピアノの幽霊だけじゃなくて、階段を数えた時も。もちろん知ってるも何もねえ、みんな。私たち体育館に閉じ込められちゃったことがあって、それでその時にその幽霊に助けてもらったっていうか、遊ばれちゃったっていうか。うと思え、やめようよ。あの時の話は思い出すだけでもゾクゾクしちゃうよ。そうだね、話してると集まってくるっていうしね。もうやめてってば。モカ怒るよ。ひーん、ランの怒りんぼ。アルバム勝手に見ちゃったんですけど、いい写真がいっぱいで、羽岡での学校生活が楽しかったんだなって伝わってきました。お花見の写真も良かったけど、教室で撮ったみんなでただおしゃべりしてるだけの何気ない一枚がなんか良かったです。うんうん、フォトコンテストに出してたら優勝候補だったかも。はい、でもその分楽しいですし、やりがいがあります。ひな先輩のせいでより自由になった気もしますけどね。せいじゃなくておかげだろ。あ、そうだった。ちょっと二人とも、そんな言い方したらひな先輩に失礼でしょ。ねえ、つぐ。
何かあった？あ、ごめんね。なんか涙が勝手に。違うの、悲しくて泣いたんじゃなくて、嬉しくて胸がギュッとなっちゃった。10年も前の先輩と同じ気持ちなんだなって思ったら、すごいことだなって。私も羽岡が大好きです。あのフォトコンテストなんですけど、実は。あ、いえ、なんでもないです。イベント頑張ります。うーん。